にちは。私たちの名前はレラとダシャです。よろしくお願いします。火山は面白いところがたくさんあります。今日はオペラとバレエの劇場についてご紹介したいと思います。これは劇場です。見てください。綺麗ですね。そうですか。1851年にこの劇場は建てられました。一番最初の演技は皇帝に捧げし命という作品でした。1919年に建物は燃えてしまいました。新しい建物は1956年にスクワルツ王とベノス・ディネルによって建てられました。ムサジャリールに敬意を表して劇場が建てられました。劇場の内部はタタールのフォーク要素と古典的な要素を組み合わせています。劇場の隣には世界とロシアの演奏です。そしてたくさんの作曲家の作品があります。プーシキンと都会の銅座の隣には毎年音楽祭りがあります。オペラとバレエの劇場は火山の祭壇の劇場です。信じられない。皆さんぜひ行ってみてください。さようなら。